おもちゃのカメラ？すごい！ちゃんと動いてる！こんなに古くてちっちゃいのに頑張ってるんだ。それがこのカメラなんです。わあ、かわいいね。これでもちゃんとカメラなんだな。なんだか不思議な感じがするんです。私はこれ初めて見たのに懐かしくって、見たことないのに変ですよね。そんなことないわ。私もカホの気持ちわかる気がするもの。そうだ、早速1枚いいですか？皆さんの写真が欲しいです。いい笑顔が撮れました。現像するのが楽しみです。フィルムカメラだとすぐはわからないもんね。どんな風に映ってるのかな。はい。私のです。お父さんからもらいました。ロケ楽しみです。早く着かないかな。ここで焦っても仕方ないわよ、カホ。それに撮影は明日なんだから。そうなんですけど、ワクワクが止まらないんです。カホの気持ちわかるよ。資料で見た街の写真、いい雰囲気だったもんね。古く歴史のある街とも伺いました。レトロな感じがすごくいいよな。プロデューサーが面白い縁って言ったのもわかるぜ。普通に散歩してるだけでも絶対楽しそうだよね。もちろんロケだってことは忘れてないけど、街の人たちからお話聞けるのも楽しみだな。頑張ります。ええ、見てください。外すっごく綺麗です。わあ、ほんとだね。田んぼがキラキラ光ってるよ。カホ、そのカメラ持ってきてたんだな。はい、今回のお仕事でこれも使っていいって言われて、皆さんの写真も撮らせてください。せっかくだし大倉みんなで写りましょう。プロデューサー頼めるかしら。では皆さん窓際へ。お願いします。カホ、その看板気に入ったの？はい、字の形とかすっごくかっこいいです。うまく撮れてたらいいな。
じゃあお話を聞いていきましょう。すみません、今お時間よろしいですか？ありがとうございます。放課後クライマックスガールズ、小宮香穂です。同じく有栖川夏葉です。今番組のロケでお話を伺っていまして、この街のことお聞かせいただいてよろしいですか？思い出やおすすめの場所など。大変貴重なお話ありがとうございました。記念に1枚写真を撮らせてもらってもいいですか？ありがとうございます。ですか？夏葉さんは見たことありますか？ええ、実家に古い機械が残っていて少しだけ見せてもらったことがあるわ。きっと大切にしたい素敵な思い出だったんですね。だからなんですね。素敵な花瓶やお茶碗をいろんなお店で見かけました。いいんですか？見てみたいです。良き器でございます。長い時を共に。大事にされてきたんですね。なんかさ、ああいう話とか聞いた後だと街の景色も違って見える気がするよな。わかる。住んでる人たちの思いが感じられるというか、目にするものすべてに言い知れぬ感動を感じちゃうというか。残るものもあれば失われたものもある。そう思うとなぜだか物悲しいようで、されどどこか去りがたく名残惜しい。わかるぜ。あったかいような感じあるっていうか。しみじみしちゃうよね。はい。ありがとうございます。皆さんの素敵なお
話が聞けて私も嬉しいです。私たちはきっかけなんだと思います。町の方々に眠る思い出を引き出す呼び水のような。ええ、この町にずっと住んでいる人たちの思い出がそこにもここにも積み重なっているから、掘り起こしていくのはとってもエキサイティングだわ。欲を言えば、最初に取材した方がおっしゃっていた日の見櫓も見てみたかったわね。そこで遊んでいた子供たちのたくさんの思い出や感情があったはずだもの。このカメラもきっと同じです。お父さんやお母さんの思い出が詰まってて、シャッターを押すときお父さんたちもこんな風に撮ったのかなって思ったりするんです。懐かしいってこういうことなんでしょうか。同感だわ。そのカメラもきっとカホのお父様たちが大事にされていたのでしょうから、カホにもその気持ちが伝わっているのよ。そうなんですね。ここに飾ってあるのは昔のおもちゃですか？花柄レトロで可愛いですね。番組のロケでお伺いしていますが、どれも素敵で、お母さんにもお話聞いてもよろしいでしょうか。いいんでしょうか。ありがたくお言葉に甘えさせていただいちゃいますね。たくさんのアクセサリー、まるで宝石箱のような。本当、この可愛いネックレスのおもちゃ、小さい頃同じようなの欲しくてねだったことあるな。古いものですね。何が映っているんでしょうか？思い出が残されたテープ、とっても素敵ですね。もしよければ見せていただくことはできますか？焼き物で有名だったと伺ったんですが、こちらの古いお皿もそうですか？お疲れ様。
カホたちと合流までひとまず休憩だな。ロケ順調に進められてよかったよ。普段触れないことに触れられて、いい話もたくさん聞かせてもらったし。おもちゃに焼き物、どれも趣深く。町の皆さん、日々を大切に過ごされてるのがなんだか胸にくるというか。ただ私的には反省点もあるロケでした。ひょっとしてさっきのビデオテープのことか？もしかしたら触れられたくないものに触れちゃったかなって。あれはチョコは悪くねえよ。昔のこと聞くのってそういう怖さあるよな。もっと慎重に行くべきだったよ。で、ごめんね、私の反省に付き合わせちゃった。お疲れ様です。カホ、夏葉ちゃん、お疲れ様。プロデューサー様も。いや、トラブルってわけじゃねえんだけど。ロケ中に昔のものを見せてもらってたんですが、ビデオテープが。ビデオテープ！どうしたの？カホ。私たちの方でもビデオテープの話題が出たのよ。話を聞いた方が小さい頃に遊んでいた時の話でね。昔あった火の見櫓で。私たちも火の見櫓の話聞いたんだ。はい、お母様がご友人と遊ぶ様子を撮影なされたと。夏葉さん、確かあの人もお友達の家族の人がビデオを撮ったって言ってましたよね。それってさ、私、ビデオテープのこと、あの女の人に教えてあげたいです。大切にしたいって、素敵な思い出だって言ってたんです。カホの気持ちもわかるし、私たちが会った女の人の気持ちも考えると難しいな。でも、このままなのはなんだかうまくは言えないんですけど。ビデオテープをお借りする件、この度は本当にありがとうございます。
写真があります。私たちと一緒に撮影したものですが。テープですが、番組スタッフさんがお預かりしています。業者に依頼して再生できるか見ていただけるそうです。あれが話に出ていた火の見櫓ね。思っていたより随分高いわ。女の子たちが元気に走ってます。映ってるの、お二人ですね。面影がございます。九段のお帽子も。街に行けて、皆さんと話せて、すっごくいい思い出になりました。とても素敵な街だったので、その魅力が皆さんに伝わっていれば嬉しいです。懐かしきものに宿る輝き。どこか温かく、物の結ぶ縁とでも言いましょうか。そんな不思議も感じました。このロケのこともいつか懐かしく思い返すはず。今はそんな風に感じています。サンキュー、プロデューサー。形になるってなんだか嬉しいな。いつか私たちもこのデータを見て懐かしんだりするのかもしれないわね。あの人たちみたいに。そうかもしれません。ですが、この思いは変わらぬまま抱いておきたいと。ことも写真に残そっか。カホ、あのカメラって持ってきてたりするかな。実は壊れちゃったんです。お、そうだったんだね。ごめん、カホ。修理はできないのかしら？無理みたいです。
部品とかもう作ってないって。そっか、残念だな。お父さんとお母さんは最後に私が遊んでくれて嬉しいって言ってました。私もカメラのことを大切な思い出に。ロケの間ずっと一緒だったし、あの女性たちの仲直りにも一役買ってくれたものね。いろんな笑顔がいっぱいです。あの町の人たちのも、私たちのも。カホが笑顔にしてくれたのよ。どれも今見るとあの時とはまた違った印象ね。一瞬が写真に焼き付いたかのよう。撮った瞬間には二度と戻れないけど、こんな時間があったなってあったかい気持ちになる。見て、この新幹線のワクワクな雰囲気出てる。